compulsory for this general drill to take place for all new embarking passengers. In theで、新聞とはなんですけれどもおすすめじゃないですけど、一番気を使ってるところはこいつはミッキーのマーク。どれですか？こちらの穴が、これはミッキーのマーク。だからゲストという英会話教室地球大学というその BA ミーティングが終わった後とか、飲みに行ける。ありがとうございます。はい、じゃあまず PA について早速説明をしていきたいんですが、スライドを作ったのでちょっと見ていただこうかなと思います。少々お時間をください。天候がちょっと悪くて外で企画してた企画はちょっと難しそうなという場合でしたらゆきちゃんですか。せーの3歳の最低ことを、本当に嬉しく思います。The opportunity during this cruise to transfer your nice ideas all around the world. そして、地球一周の船旅、Officers and head of departments, which are ピースボート地球一周の船旅が、始まりました。昨日ね、出港して突然、揺れに、襲われてしまいましたけれども、ちょっと酔ってしまったという方どれぐらいいらっしゃいます？すごい、ほとんど。でもね、ご安心ください。これが100日間続くわけではないの。最初はね、どちみち少し揺れるもんですので、逆に言うと最初揺れておけ。どうも皆さん、たくさん集まっていただきましてありがとうございます。こんなにたくさんおられるんだなと思って今日揺れてますんでね、ちょっとこれ滑るかもしれないんですよ落とすのは落語家の仕事ですから。西畑裕次郎です。マドンナじゃない。福岡出身のマッツンです。よろしくお願いします。新聞を見てない。今日の新聞に載ってます。千葉県さんがよだってだってよ。スター・ウォーズ。名古屋ピーネの川ゆかりです。サバちゃん先生。サバちゃん。ナザールです。ピーネから林慎吾と申します。慎吾と呼ばれてます。普段は東京で東京カフェで働いてます。川端健二です。一応健二カップで呼んでください。京都の在住です。CD200 枚ぐらい持って12回ぐらい CD 持ってきてるんで、もしそういうBGMポポ広島ピー店のリリーです。リリー大阪から来たお母さんが好きです。埼玉 P 線から来ました。ムックと言います。幸せって書くんですが、そこでハッピーの中にみたいなので、ハッピーさん。ハッピーさん。